交換は最後の手段。再生させるという選択肢。リニューアル、リノベーション、リユース。昭和59年、富士美荘の歴史は始まりました。茨城県水戸市から全国へ、創業以来36年もの間に約7万8000件の工事実績を誇る富士美荘は、その実績とノウハウを生かし、茨城県初の再生事業をスタートさせました。施工は一般住宅、公共施設、ホテルや水族館などのレジャー施設から船舶までを幅広く手掛けております。通常では交換となってしまうガラスや木部、アクリルやポリカーボネート、ステンレスや石材などの様々な素材を最新の再生技術を用いた、日本にわずか数十名ほどの匠の技術で再生させます。交換にかかるコストを大幅に削減し、工期の短縮を図ることができ、営業時間などへの影響を最大限に減らすことが可能となります。また産業廃棄物、CO2 排出削減に貢献することで、より良い環境循環型社会を実現します。日本初の環境に優しいエコロジーリニューアルシステムを業界のスタンダードにし、この再生技術を世界に発信していきます。日本から世界、そして地球環境へ、富士美荘は新しい環境への取り組みを示します。交換は最後の手段です。諦める前に一度ご相談ください。